日本語の文法を勉強しましょう。クーラーをつけたまま寝て風をひいてしまった。クーラーをつけたまま寝て風をひいてしまった。 クーラーをつけたまま寝て風邪をひいてしまった。日本では靴を履いたまま家に入ってはいけません。日本では靴を履いたまま家に入ってはいけません。 日本では靴を履いたまま家に入ってはいけません。果物を食べようと思って買ってきたのに冷蔵庫に入れたまま忘れてしまった。果物を食べようと思って買ってきたのに 冷蔵庫に入れたまま忘れてしまった。果物を食べようと思って買ってきたのに、冷蔵庫に入れたまま忘れてしまった。あれ、この時計止まったままだ。 あれ、この時計止まったままだ。あれ、この時計止まったままだ。メガネをかけたまま顔を洗ってしまった。 メガネをかけたまま顔を洗ってしまった。メガネをかけたまま顔を洗ってしまった。昨日窓を開けたまま寝てしまいました。 昨日窓を開けたまま寝てしまいました昨日窓どを開けたまま寝てしまいましたどうぞ、靴を履いたままでお上がりください。 どうぞ靴を履いたままでお上がりくださいどうぞ靴を履いたままでお上がりくださいわからないまま授業が進んでいく。 わからないまま、授業が進んでいく。わからないまま、授業が進んでいく。父は目を開けたまま寝ている。 父は目を開けたまま寝ている。父は目を開けたまま寝ている。玄関の鍵をかけないまま出かけてしまった。 玄関の鍵をかけないまま出かけてしまった。ままった必要な書類を机に置いたまま出かけてしまった。 必要な書類を机に置いたまま出かけてしまった。テレビをつけたままで出かけた。 テレビをつけたままで出かけた。テレビをつけたままで出かけた。